うん。ひろきさん、あ、北関東だからか。ああ、なるほど。
やりたくてしょうがない。形だけすごいやたら大きい手盛りを買ったら買おうかなぐらいの感じであります。本当に再生先に入っていてよかったですね。やっと探して何買おうかな。
車両結集させるときに一番めんどくさい。夜行でこいつ乗ったら相当うるさそうだけどね。あんなとこ出してくる。76か。あれ、軽い。あ、でも森をついてる。これ間違いない。